皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、新型コロナウイルスに対するワクチンのその有効性、その結果がどうなったのかを見ていこうと思います。日本においてもワクチン接種というものはだんだんと進んでいて、高齢者を中心にしてまずはワクチンの接種率がどんどんと上がっていることは皆さんもご存知でしょう。しかし、実際問題として流れるニュースとしては、新型コロナウイルスにかかった人がこれだけいますよという感染者数のデータというものが非常に毎日のように流れている状態です。それだけにワクチンの接種率が上がっても感染者数が増えているじゃないかと不安になる方もおられるでしょう。では、ワクチンを受けたことによってどれだけの効果があるのか、その点については十分に理解する必要があります。そして今回は非常に明るいニュースだと私は思っているのが、重症者そして死亡者数のその人数というものがかなり良い成績が出ていますよというニュースが大阪から出ています。今回の動画においてはそのような机上の空論から実際に出てきたデータとしてどのようなものが出てきて、そのことから一体何が考えられるのかについて動画では解説を行っていこうと思います。では実際大阪ではどのようなデータが出てきたのか、ワクチンの有効性を見ていきましょう。2回目接種から14日以降に発症で死亡重症化ゼロ、大阪府調査。大阪府は18日、今年3月以降の新型コロナの新規陽性者約8万5千人を分析したところ、ワクチンを2回接種して14日以降に発症した人で死亡や重症化したケースがゼロだったと明らかにした。府は今後も分析を進めるが、ワクチンの効果が期待できるとしている。3月1日から8月15日の新規陽性者8万5325人についてワクチンの接種歴を調べた結果、接種を受けたのは2118人、2.5% だった。このうち2回接種後14日が過ぎ、ウイルスを攻撃する抗体ができていたとみられる人は317人いたが、死者や重症者はいなかった。一方、接種歴のなかった8万3207人のうち死者は1557人、1.9%、重症者は1984人、2.4% だった。ワクチンの接種歴の違いによる新規陽性者の割合も推計した。8月2日から15日の間、2回接種後14日以降に発症した人の割合は、接種歴がなく発症した人の割合の1割以下だった。この傾向は30歳以下、40から64歳、65歳以上のどの年代でも同じだった。大阪市立大の福島教授は、ワクチンの有効性がよく現れている。ただし、接種後に感染するブレイクスルー感染も一定の割合で起きており、感染拡大を抑えることが大切だと話す。ワクチンの有効性についてのデータの話が出たわけですが、同じ大阪府から今後どのように対応すべきかといった要望なども出ています。コロナを普通の風邪に、大阪府がその第一歩を国に要望。大阪府の定例会見が8月18日に実施され、抗体カクテル療法について言及。吉村知事は、外来でも投与できるよう国に要望する。軽症の方が外来で治療を受けて自宅に戻る仕組みができれば、目指すべき姿の第一歩になると話した。この治療法は7月19日に特例承認され、陽性患者に対し、イシリビマムとイムデビバムの2つの点滴薬を同時に投与することで、新型コロナウイルス感染症の働きを抑えるもの。現時点では自宅療養や高齢者施設での処方はできないが、吉村知事は、この療法は本来、宿泊療養や自宅療養の患者に使い、入院を防ぐ薬剤。外来であれば医者も看護師もいて、厚労省の理解も得られる。国には外来に絞って処方できるよう要望しようと思っていると話す。外来での処方が可能になれば、将来的にはコロナに感染した場合でも、近所の医療機関で薬剤の投与などの治療を受け、治るということも可能になり、1年半前には脅威だったコロナが、普通の風邪になる転機になることにも期待ができる。私は1ヶ月前に作成した動画においてアメリカの情報を皆さんにお伝えしました。ワクチンを接種した人と受けていない人では明らかにその被害の割合が全く異なりますよということがすでに情報として明らかになっています。アメリカにおいては 99% 重症者にしても死亡者にしてもワクチンを受けていない人が被害を受けていました。もちろんワクチンを受けている人も新型コロナによって重症になる人
人もいれば亡くなる人もいます。これらの人々に関してはブレイクスルー感染と呼ばれており、決してワクチンというものが万能ではありませんよということを示しています。ただしこの点については皆さんに何度となく繰り返して言ってきた言葉であり、別にそのことについて私は驚きは持っていません。なぜならば、ワクチンというのはあくまでもリスクを下げるものであって、ゲームアイテムのようにこれさえあれば全ての攻撃を防げるといったものではありませんよということは何度となく皆さんにお伝えしています。そしてそういった意味においては今回の大阪府におけるデータというのはあたかもそのようなゲームアイテムかのような効果を示しているそのようなデータでありちょっとできすぎだなと思えるほどです。何しろ今回のデータというのはワクチンを受けて2週間後つまり免疫の効果としては十分想定されるレベルまで高まった人であれば亡くなる可能性というものが非常に少ないよということを示しているそのようなデータだからです。もちろんこの後どんどんと感染が広がっていけばワクチンを接種していてもブレイクスルー感染を起こす人の数というものも増えてきてその中においては亡くなる人もおられるでしょう。ただしそのことについては先ほども述べたようにリスクを下げることとリスクがゼロになるということはイコールではない。このことは十分にご注意ください。しかしインターネット上を見ればそれこそワクチンというものが危険だワクチンを受けるべきではないというそのような方向性で情報発信を続けている方がいますので今回のような一体どのような結果になっているのかというその事実を追うことは非常に重要だと思います。なぜならばワクチンが危険だよという人たちというのは基本的には新型コロナのリスクとワクチンを受けることによるリスクどちらの方が高いかといえばワクチンを受ける方が新型コロナにかかるよりもリスクが高いという信念のもとに情報発信をしているわけです。もちろん皆さんがそのような動画を見た時にどのような判断を下すかはそれぞれの方の判断にお任せします。私自身もこれまで何度も言ってきましたがワクチンを受けるか受けないかはそれぞれの人が自分で判断するべきだというふうに言ってきました。ですからワクチンを受けるべきだとも言いませんしワクチンを受けない方がいいでそのようなどちらかの意見を私は押し付けるわけではありません。またワクチンが安全かどうかといった議論は今回の話とは実は同じ話としては土俵に上ってはいません。なぜならば今回の話というのはワクチンを受けた効果が見られるなといういわば有効性の確認ではあっても安全性の確認とは実はイコールではないからです。それは一体どういうことかというとそれはワクチンによる副反応というものは若い人であればあるほど新型コロナにかかった時のそのデメリットとの比較がより難しくなるからです。高齢者の人であればそれこそ新型コロナにかかってしまったら重症化率ももともと高いしさらに言えば亡くなってしまう確率が高いわけですからワクチンを受けるメリットというものは非常に大きいものがあります。一方において新型コロナにかかっても重症化率死亡率ともに低い若い年代であればあるほど今度はワクチンを受けることによる副反応が強く出る可能性もあるわけでどっちにしようかなというのを迷う世代というのも存在するわけです。ですから私としてはワクチンを受けるかどうかというのはよくよくそれぞれの方が自分で判断するのが良いと考えています。ただ私は皆さんに考えは押し付けはしませんが私自身はワクチンの接種予約というものを行いました。ですからそのうち私がワクチンを受けたことによる副反応としてどんなものが起こったなというのは動画にしようと思います。そしてここにも一つ問題があります。ワクチン接種をしたいなと思っていても多くの人たちはまだまだ受けられないような状況です。例えば私の町であればここ最近になってようやく私の年齢でもワクチン接種の予約を受付開始しましたという段階です。ですから全年齢に対して希望者の人たちがワクチン接種の予約をできるわけではありません。今回のようにワクチン接種を受けた方が少なくともワクチンを受けていない人よりもはるかにその被害が減少するというデータが出てきていても希望者の人たちが受けたくても受けられないという状況これをいかにして早く解決するかというのが日本政府には求められています。結果として言えば日本政府は日本国民全員分のワクチンの予約はしたわけですが実際問題としては供給する側はその全体量というものを分割して送ってくるわけですから一気にやってくるわけではありません。そのためにたくさんの人たちが予約をしたくても物が届かないといった状況に陥っておりそのことが現在の日本のもどかしい状況を生み出しています。となればそのようなワクチンの普及を待たなければならないわけで今まさに新型コロナ対応というものはそのような感染者が急増した時にこれを受け入れる医療体制の充実へと一番力を入れなければならない状態です。今回ご紹介した記事の中ではそれこそ抗体カクテルをいかにして有効に使うかといったところを
大阪の吉村知事が提言しているわけですが、このような提言というものはさっさと実現するように政府は動いてほしいものですし、またそれだけではありません。例えば日本では2019年海外からの観光客が3000万人を記録するような非常に多くの人々が日本へやってきていました。ですからそれらの人々を受け入れられるだけの宿泊施設というものが存在しました。現在ではこのような観光客がいっぱいやってきますよという状況ではないわけですから、観光業は非常に疲弊しているわけです。そのために今空いているものといえば、宿泊施設の部屋はまだまだ空いている状況であり、コロナ対策予算を使ってこれらのホテルなどをそれこそ仮の医療施設と考えて、今政府が進めている酸素供給の場所もしくは抗体カクテルのような点滴を打てるような場、そのような活用というものをもっと進めるべきでしょう。そして行政の区割りという枠組みをどんどんと取り払うようなことも政府は取り組まなければなりません。広域連携ということは掛け声としてはあるわけですが、残念ながらまだまだ実現しているわけではありません。東京都の話をすると、東京の人が病院に入院したいとなった時に、受け入れ病院というものを打診する時にはまず東京都内からスタートするわけですが、広域連携というものを前提にすれば、ドクターヘリなどを使って別に関東以外の病室がいっぱい空いているような病院へと送るということも一つの選択肢として浮かぶわけです。もちろんそのためには非常にお金がかかるわけですが、それはあくまでも今回のような緊急事態宣言が必要な状態の時には私は積極的に使うべきだと思いますし、また対策予算などもまだ余っているような状況なのですから、普段ではやらないようなことを採用する、そういった柔軟な発想というものが必要だと私は思います。というわけで今回の動画においては、新型コロナウイルスに対するワクチンのその有効性というものは、いわゆる机上の計算であるとか机上の空論かどうかといったものをはるかに超えて、事実として明らかに有効性が高いであろうということがわかる、そのようなデータというものが出てきましたよということを皆さんにお伝えしました。ぜひとも参考情報の一つとして取り入れてください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。